毎日届くフルーツにタルトとユイは少し疲れ気味。丁寧にカットしてお皿に盛り付けて持ってきてくれます。義理の両親が持ってきた果物を皿に乗せ、皿を洗って渡します。そう言って義両親は嵐のように立ち去った。何を言ってもうまくいかない人と付き合うのはかなり疲れます。しかも義理の両親と一緒だと対処が難しくなります。もっと強く言うべきか。しかし子供の前では義理の両親を粗末に扱うわけにはいかない。私の対応は違っていますか。第2話へ続く。原案ママスタコミュニティ脚本渡辺大作がゆずぽん編集上村。この漫画はママスタコミュニティから寄せられた体験談や意見をもとに制作しています。ゆずぽん記事一覧ページ。関連記事前回からの続き。美里です。夫、息子、春と娘、ゆいの4人家族。最近の悩みは義理の両親から毎日のようにフルーツアタックを受けていることです。何度言っても理解してくれない義父母はどうしようもな。